今日は留守番の日だよ。お利口で待っててな。何時から留守番？9時かな。9時から行ってくるわ。あれ見えるんすで。分かっただけどさ、留守番カメラ見ない方がよくない？なんで？悲しくなるよ。頑張れって声かけたらんと。ああじゃあね、買い物行ってくるから。いつも待ってて。行ってくるね。
かったよかった。ほんじゃ。ほんじゃ。